1番線に8時48分発、朝が512号、東京行きが12両編成で参ります。この列車は、軽井沢、安中春名、高崎、大宮、上野、終点東京に停まります。グランクラスは12号車、グリーン車は11号車、自由席は1号車から5号車です。なお、全車両禁煙です。まもなく1番線に朝が512号、東京行きが12両編成で参ります。危険ですから安全柵の内側でお待ちください。Your attention please. The Asama 512 for